プラチナセクレタリーサービスに命を救われたということ、これはすごく強調しておきたい。箱で来て、でこれをね、あ、はいはい、ここにプラチナカードって書いてある金額がね、じゃらじゃらとありますが、やっぱりね、こういう動画もやってますし、目指したいじゃないですか。センチュリオンカードね、熱いね、熱いです。節約タイムズ公式チャンネルの小町でございます。はい、金梨和也です。はい、今日もね、20分のタイマーをスタートさせていただきましたので、よろしくお願いします、うん、お願いします。はい、今日のテーマはですね、はい、僕がですね、アメックスプラチナカードをですね、はい、もう1枚作ったということで、2枚もいるのっていう話、開封レビューものですね、はい、というわけでこのチャンネルは、何かの文脈で誰かがお得になると判断したことであれば、どんなことでも取り上げる雑食チャンネルです。今日もよろしくお願いします、はい、今日のテーマではね、言いましたけどね、クレジットカードですが、まあ過去の動画でもいろいろね、クレジットカードありますけど、はい、今日は久しぶりですね。そうですね、はい、ということでチャンネル登録もぜひしてください、よろしくお願いします、 本日のメニューがこちら、はい、はい、アメックスプラチナカードの、まあ、復習ですね、はい、はい、そしてアメックスの担当者がついた、デレデデデデーと、あと、なぜ小町はアメプラ2枚持ちをするのかというね、それね、という3本のテーマでお届けしたいと思います。はい、お願いします。で、アメックスプラチナカードの復習についてなんですけど、はい、過去の動画がね、アメックスプラチナの動画がありますので、こちらをね、ご覧ください。はい、命を救われたやつですよ、はい、あれか、あれね、そうそうそう、そう、アメプラの最強メリットってのはやっぱプラチナセクレタリーサービスという、はい、コンシェルジュサービス、無敵のコンシェルジュと言われてますので、はいはい、不可能を可能にする、いや不可能は可能にならないけどね、無理を聞いてくれるみたいな、そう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 、でさ、それで言うと、うん、カハラホテルってあるじゃないですか、カハラ横浜、はい、レビューやったところ、はい、これです。で、はい、そこのコンシェルジュもなんか、うん、無理は絶対ないですみたいなことをテレビでね、やったのよ、オープン、カハラ、横浜のカハラホテルがね、オープンするんだけど、それはすごい日本一のなんかホテルコンシェルジュがいて、はい、で、無理って絶対言わないみたいな、へー、俺、晩飯無理って言われたからねもうないですみたいな、だって、あそこで話したけどさ、ルームサービスすらないですって言われたんだからね、無理言われまくったよ、あのカハラホテル、あの高級ホテルよ、あそこ泊まってドトールで飯食ったからね、俺は。悲しいね。悲しいよ、まあ、あんまり期待しすぎちゃいけないって話です、こういうサービスに、うん、でもね、僕は本当に文字通りこう命を救われた、そう、ね、はい、まあ、初見の方はご存じないと思うので本当に過去の動画を見てほしいんですけど、はい、プラチナセクレタリーサービスに命を救われたということ、これはすごく強調しておきたい。その時の写真がこちらですねもうこの人命を失ってる前回は違う写真をチョイスしてるんですよ。あ、そうなの。もうお腹痛いみたいな、お腹もね押さえてますよ、もう痛い、もうなぜ僕はこんなことになってしまったのかという、それぜひご覧になってみてください。でさ、その時にさ食べたウイグル料理って言ってた、はいはい、ね、ウイグル料理の写真があったので、それもね載せておきますよ、はい、まずこれね、中国のビールってさ俺好きなんだよ、はい、結構なんか薄くて、薄くて薄くて、なんかアルコール濃度がちょっと低くて、あ、飲みやすい、飲みやすいの。チンタオビールとかわかる、あの青島ビール、あ、うんうんうん、ああいう感じ。これですよ、これまずこれきしめ、これ上に麺が乗ってるんだけど、うん、そのじゃがいもとか肉とか、はいはいはい、煮物系のやつの上にこう麺をさ、であとこれ、はい、このなんかパイ包み系のさ、パイかね、中にさこういう肉とか、うんうん、野菜とか、はいはいはい、炒め物が入ってて、それをこうパイ包みみたいなさ、なるほど、こういう料理ね、ウイグル料理、うん、当たりそうにないけどね。でもこれ見てもな、普通さ、うん、前も言ったかもしれないけど、こういう食中毒にさなったやつってもう見たら二度と食べたくない、うん、写真も見たくないみたいな、なじゃん見たらやっぱまだ美味しかったなって思うよね。俺も牡蠣で2回ぐらい当たったけど、今食うもんね。そうだね、おいしらずだよね。うん、で、まあおさらいなんですけど、年会費が13万円、あの時の金梨さんがギョッとしたもんね、あの動画で13万円みたいな、俺の給料じゃんみたいなね。お前そんな100倍もらってんだろ。100倍もらえる僕は2019年の、まあ、5月と6月だけでその年会費2年分のね元を取れたっていう話をね、詳しくは過去の動画を見てください。まあそれぐらい得をしたっていう話で、はい、すごく価値が高いというか、そのコスパはすごくいいと思います。この利用シーンがねマッチする人であれば全然元は取れる年会費なので。海外よく行く人とかね、そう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 、うん、何か絶対ありますもんね、うん、ありますあります、うん、だから社長とかは本当に持っといて全然いいと思います。そのまあ要はね、コンシェルジュデスクってなんか面倒くさいこと全部お願いして、ね、あれやってくれこれやってくれみたいな、 ここで会食あるんだけど店選んどいてなんか予約して電話してくれみたいな、そういうやつとか、うん、それどんどんやってくれるんですよ。秘書の人をね雇うぐらいだったら全然このアメックスの、なるほどなるほど、うん、ちょっとタクシーを
そうとかも OK。OK、OK。おお、いいっすね。OK ですよ。本当にこうね、友達と集まって飲みに行く場所を探し、今日探してほしいみたいなと、うん。全然やってくれるんで。であとはね、あのフリーステイギフトの話してね。フリーステイギフト、はい、してんですよ。してますよ、その時に。はい、フリーで泊まれるそうそうそうギフト。そう、年に1回。で、あとは4つのホテル上級会員資格がありますっていう、うん、その、まあ、マリオットボンボイとかも、あの、SPG アメックスっていうの、はい、マリオットボンボイの上級会員になれるって話をしてるますけど、さらに、その他3つ、ヒルトンと、うん、あと2つ、俺も忘れちゃったから、あの、その動画見てください。4つね、4つの高級ホテルがついてくるのね。ついてくるのよ、はい、そう。で、ポイント交換レートがお得になるメンバーシップリワードプラスというものがあるんですけど、はい、うん、まあ、それが無料で付帯してきます。まあ、これは年間3000円ですけどね。はい、などなど、詳しくは前回の動画を本当にぜひご覧になってみてください。お願いします。はい、で、僕2019年はね、SFC 修行をして、ANA の飛行機に、はい、まあ、乗りまくりまくりスティで。まくりまくりスティね。その体験を語っている、まあ、再生リストとかもありますし、はい、はい、あとは節約滞在のサイトの方にも記事があるので、そちらもぜひ読んでほしいですし、とにかく、はい、概要欄に貼ってあります。はい、っていうところまで行っただけでもう11分しかない残りが。はい、はい、次ですよ、はい、アメックスの担当者がついた話なんですけど、うん、興味深い。はい、で、個人カードね、アメックスの、はい、まあ、アメキンですよ、アメキン、はい、ゴールドカードを持ってたんですけど、はい、それの利用額が、まあ、増えたから、うん、なん主にね、経費決済用で、花屋さんがいっぱい使ってたんで、そうだね、俺めちゃめちゃ使ってるもん、ね、そうそうそう、だからそれってちょっと利用額が増えたんで、なんか連絡が来て、うんうんうん、あのお得な利用方法とか、なんかぜひまたご案内したこともありますので、ぜひちょっとお話できないさせていただけないでしょうかみたいな電話が来たんで、ああいいっすよみたいな、花屋さん一緒に出るよ、その時いていた、うん、で、会社に来てもらって、うん、でいろいろ話を聞いたところ、どうもね、まあ、前の動画で、はい、まあ、もう今はインビテーション、アメックスのプラチナカードって、インビテーションなくて通常申し込みできるんで、はい、まあ、別に普通に申し込んでも大丈夫ですよみたいな話したんだけど、はい、まあ、CM もやってるよね。やってる。アメックスのプラチナの CM。うん。うん、だけど、やっぱ審査厳しいんだって。そうだね。うん。まあ、通常申し込みの審査は厳しいんで、やっぱ、そういう担当の人経由で申し込むとか、うん、あとは、その、ちょうどね、時を同じくしてね、インビテーションが来たのね。時を同じく。時を同じく。タイミング合うね。そう、そうなのよ。あの、いろいろフラグが立ったんだと思いますよ。この人は利用率高いからどうのって。広報に名前が出てるわけですね。そう、営業かけるリストに入ったんだと思う。だから、インビテーションが来てね。はい、で、それで、プラチナへの切り替えをしませんかっていう案内。プラチナカードへの切り替えで、はい、本ご案内、限定の特典をご用意っていう。限定、そう。これが昔でいうそのインビテーション。まあ、ゴールドまでしかなくて、はい、プラチナ以上のカードってインビテーションが来ないと作れなかったんで、昔は。うん。それが昔でいうインビテーション。来たので、まあまあ、それで申し込んだんだけど、この担当の人といろいろ話を聞いて、まあまあ、やっぱプラチナにしといた方が得かなという。なるほど。で、作りました。でですね、うん、で、その担当の人と話してて、で、まあ、やっぱ営業の人なので、誰かね、いたらいい人いたら紹介してくれよみたいな話にやっぱなるんですよ、うん、で、担当さん経由で申し込むと特典多いですね、普通に申し込むよりも。だから、はい、もしね、アメックスを作りたいっていう人がいらっしゃいましたらですね、連絡ください。僕がその担当の人を紹介するんで DM します。そう、作れなかったらそう DM して、はい、DM で聞いて、そう、全然本当に見てる方もしいたらね、僕が直接つなぎますので、うん、まあ、コメントくれてもいいし、ツイッターの DM とかで全然くれれば、うん、気軽にどんどんください。そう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 、うん、なんか相談内容に応じて一番メリットの大きいそのアメックスのカードいろいろあるじゃないですか。まあ SPG もそうだし、はいはい、アメックスと航空会社系のやつもあるし、スカイトラベラーみたいなカードもあるし、いろんなカードがあるんだけど、その中で一番適したカードを紹介してくれるそうですし、通常ね、なんかいろいろポイントがついたりとか申し込み特典みたいなのも、はい、そういう営業さん経由で申し込んだ方が絶対多いので、なるほど、得をすると思いますので、で、もしその人が考えて、なんかあなたにアメックスカードは必要なさそうですよみたいなことを思ったのであれば、それもしっかりはっきり言ってくれます。他のカードの方がいいよみたいなこととか、ね、だからこの点はね、僕もアドバイスもらって、うん、でアメックスよりその、後で言うけどビザのプラチナカードを使った方がいいですよみたいな話してくれたりとか、うん、なんかそういう損得、自分のそのなんか営業成績抜きでいろいろと教えてくれるので、それは本当に、信頼してますっていう感じですね。で、インビテーションがね来てね、はい、その特典の内容なんだよ、これ、うん、3つの紙が入っていたわけですが、あ、これはこの冊子だ。ここは僕はこういう、どんな、これもうほんとさ、俺今ジョッキーが馬に乗ってるみたいな格好してるけどさ、すごいしんどいね、すごいしんどいよこれ。あとは、なんかね、その案内のね、どうですか、申し込みどうですかみたいな案内と、あと特典が書いてあるやつがあるんですけど、はい、特典がね、2個あるんですよ。
まず1個ね、メンバーシップリワード合計10万ポイントを獲得可能、100円使ったら1ポイントもらえる、ポイントを10万ポイント獲得可能。おー、これはただ12月の31日、今年の12月31日までに、うん、合計50万円のご利用でと書いてありますね。で、あとは、会員切り替えいただいた会員全員にアメリカンエキスプレストラベルオンラインで使える3万円分トラベルクーポンをプレゼント。3万円分のトラベルクーポンをもらえるのと、年内に50万円使えば10万ポイント。すごいね。通常ね、50万円使うと、はい、ポイントはいくつですか？5000。そうです、はい、5000ポイントですよね。さらにそれにプラスボーナスポイントが9万5000ポイントだよ。すごいよね。そう、9万5000ポイントっていうのは要するに950万だろ。950万。そう、950万円使わないともらえないポイントだ。100万円にすりゃいいのね。そうそうそう、はいはいはい、それももらえる。で、9万5000ポイントプラスその通常で使った5000ポイントがついてくるので、要するに1000万使ったと同じことになる。そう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 、それだけのポイントもらえる。だからこれはね、その担当の人言ったけど、今までなかったってさ、この特典が来る。だから今本当にそのまあね、567のこともあるし、うん、そのとりあえずその なんていうか、攪拌をしたい、かなり本気で今やってますっていうことでした。で、あとはね、その普通の3万円分のね、そのアメックスのトラベル、はい、オンラインで使える旅行券ですね、はいはい、なので3万円は普通に旅行で使えるものがもらえる。で、あとは審査優遇、これ多分ですけど、まあまあ僕作れたんで普通に、これはね、本当インビテーション待った方がいいですね。ゴールド使っててプラチナにしたいなっていう人いたら、それとりあえずね、いっぱい使ったらね、普通に来るんで、インビテーション。なるほど、うん、いよいよですか。すごい、箱で来ないもん、普通。箱で来るのよ、カードが。こういう風に。すごいね。開けてみますよ、じゃあこっちで。こういう感じね。アメリカン、あ、エクスプレス。で、これ、かわし。箱で来て、で、これをね、よいしょ。開けまして。中は、はい、よいしょ。こんな感じになってて、はい、ここにあプラチナカードって書いてある。パッと開けると、はあ、ここにカード番号丸見えなんで、これは消してください。金属メタルカードですね。あ、爪打つんだけどな。もうカンナシにピン立ってるわカンナシにピン立ってるな、残念。消してこう、よいしょ。なかなか難しいですね。裏面にカード番号が、まだ名前は何も入れてないんだけど、裏にここにカード番号が入ってるね。刻印されてないってこと？表に。そう、カード番号が入ってない。へえ。いや、なんか重い、かっこいい。で、これを開けるとカードが入ってて、そこパッてめくると中に、プラチナカードをお届けします。メタル製のプラチナカードをお届けします。刻印の名前確認後、証明の上お使いくださいね。これゲームで出したらモテるやつ。モテるでしょ。じゃあちょっと貸してね、ベネフィットガイド、どんな特典が、どんなことがありますよっていう冊子とか、あとはカードご利用の手引き、まあ保険のことが書いてあったりとか。これ保険ほんといいからね。そんな感じですということでね、あとね、なぜ僕はそのアメプラ2枚持ちを選択したのかっていう話なんだけど、はい、担当さんに聞くところによるとね、はい、その個人のアメプラを持ってないと、はい、センチュリオンカード、はい、俗に言うブラックカードですね。アメプラのブラックという、はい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 、その最高のステータスカードっていうのをオファー絶対来ないんだって。あれは個人のプラチナカードを使ってる人のところにしか来ない。もう一個は法人か。これはビジネスカードなんで。そっか、ビジネス書いてあるもんね。ああ、なっちまいましたアディショナルタイム。やっぱりね、こういう動画もやってますし、目指したいじゃないですか。いや、もらってくださいよ、センチュリオンカードね。のインビをね、はい。っていうのがまずあったのと、はい、あとね、まあ、あとは実利の部分、実利というか、その経費決済額が大きいので、うん、融通の効く、アメックス融通効くじゃないですか。もう他のカードって全部、これ枠はこれだけですよって決まってたら、もうここの間でしか使えないんだけど、はいはい、アメックスはその、この間もあったけどね、うん、もう使いすぎてるから、ちょっとこれ以上使わせられないんで、先に金払ってくれと。振り込みしてくれたらその分のまた枠開けるからっていうことを言ってきてくれたりするんですよね。まあまあまあ、その他のカードでも相談はできたりするけど、
細かい利用での積み重ねでそういう相談ってあんまりできないんで、ダメかそういう融通聞くんですよ。なるほど、うん、でさらにそういうことをやっているとどんどん枠が広がっていくので、プラチナを2枚にしてもっと良しい枠をさらに増やしたい。うん、アラスがどんどん経費使うんで使いすぎちゃうね、ちょっとねそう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 、普通に何だな、キャバクラ行くとかそういう話じゃなくてね、普通に仕事の仕事で、ね、経費使ってもなんか数千万円とかを使わないといけないレベルになってるんで、はい、さらに増やしたいって話ですね、そういう理由で、うん、はい、ただね、ポイント面でその、はい、僕メイン ANA じゃないですか、うん、ANA のマイルにの交換っていうのは年間4万ポイントまでしか変えられないんですよ。あ、限度があるんだ。そうそうそう、だからそれで10万ポイントもらったところで4万ポイントまでしか年間 ANA のマイルには変えられないのがネックだったんですけど、はい、なんかその担当さんと話してて、いや別にスカイコインにも変えられるんで、スカイコインを覚えてる。おー、マイジャックス。スカイで使えるやつ何今の、スカイで使えるからスカイコインに、そう、ちゃんとお金になるやつ、まあ、そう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 、はい、航空券を買える、うんうん、そのだから前本来だからマイルから買えると、まあ、1マイル 1.7 スカイコインとかにできるんだけど、うん、まあまあそのままアメックスのポイントそのまま 1ポイント1スカイコインみたいな形で買えれるので1円で、はいはい、要は1円として使える、うん、なので、まあ、まあまあそれはもうもちろんマイル経由で行った方が全然いいんだけど、まあ、そういう選択肢もあるっていうことで、それは上限がないんですよ。うん、じゃあ残りの6万ポイントをスカイコインでドーンとかっていうのもできるってこと、できるので、まあじゃあいいかという感じで、うん、でちなみにアメックス最近ね、あのポイント交換先に JAL のマイルっていうのを復活したんですよ。閉じてたんだ。そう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 、へえ。でもレート悪いんですよね、これ見てもらうと、はい、メンバーシップリワードプラスに登録済みの方、さっき言った、はい、あの年間3000円の、うんうん、あれだと2500ポイント1000マイル、はい、これね 40% なんですよ還元率が。アナだといくら？ANA で。だから1ポイント1マイルでいいの？1ポイント、そう、1マイル。そう、ANA のマイル。じゃあ、かなり悪いよね。かなり悪い。うん、ANA は 4万までの上限、うん。で、スカイコインでも1:1で買えられる。まあまあ、そういう意味で、かなりこう条件が悪いですよ。はい。だから、JAL 派の人は、その他のね、ブリティッシュエアウェイズっていうところのマイルに変えて、はい、JAL と同じワンワールドアライアンスメンバー、わかる？スターアライアンスメンバー ANA はって言ったじゃん。それが、JAL はワンワールドっていうところのチームに入ってるんで、はい、でそれが同じチームなの、そのブリティッシュエアウェイズ、はい、だから、そこのマイルに変えて、そのマイルは JAL の特典を変えれるんですよ。経由変えるだけで全然違うんだ。そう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 、だからそういうふうに特典航空券発行した方が絶対お得なので。ちなみにその BA ブリティッシュエアウェイズは、80% 還元ですね。1250ポイントは1000マイルになる。倍です。うん、うん、まあ、そのあたりはね、はい、いや有名だと思うんだけどね、その航空系好きな人、なマイラーさんには。だけど、まあ覚えておくといいかなっていう。はい、で、最後にですね、僕の今後のクルーが、はい、メインカードを5枚紹介していこうかなと。まず、まあその1はもうこれですよね、今言いましたね、プラチナカード。はい、はい、あとはビジネスのプラチナカード、これね、うん、SP ジャネックス、はい、はい、解約しようかなって一時、ね、そうそうそう、もうなんか年会この間取られた。はい、この前ホテル泊まり行ったのね、これね。そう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 、うん、で、ここスーパーフライズカードね、SFC ビザのプラチナカード、はい、で、あとはもうこれはもう個人用、完全に個人用なんだけど、はい、楽天のブラックカードですね。で、この5枚でちょっと、こういうふうに俺にくれるってこと？いや、あげてもいいけど払えよ、ちょっとですね。あれと一緒、ETC カードと一緒で。そうだ、最近請求来てないけど大丈夫？いや、今年の分忘れてたな。やばそう。じゃらじゃらとありますが、はい、楽天ブラック、ANA のビザのプラチナね、スーパーフライズカード、SPG アメックス、アメックスのプラチナビジネス、これが今日来たアメックスのプラチナ個人の方ですね。この5枚です。メインカードの年会費の計算をね、はい、アメックスのプラチナ、はい、はい、13万円。13万。ビジネスのプラチナ、はい、はい、13万円。26万。SPG アメックス。3万1000円。29万1000円。これですね、スーパーフライヤーズカード、ANA のビザプラチナ。8万円。37万1000円。楽天カード、3万円。楽天ブラック、3万円。40万1000円。高え。44万1000円ですね、年会費。年会費なんでね、月じゃないからね。ただ、まあこれはですね、まあ要するに、経費決済分っていうのは、経費なので。まあ26万円分。これはまず経費。経費用で使う。基本はもう経費です。この4枚は経費で使ってます。うんうんうん、経費で使っているものは、安分して経費にする。なるほど。年会。うん、うん。
ん、まあこれはもう完全に個人、楽天は完全に個人で使ってるんだけど、あと4枚に関しては、まあ、そこは安分して、個人で使った分は個人で払う、経費で使った分は経費で払う、みたいな感じになっているので、あの全額俺が自腹で年会費を払ってるってわけじゃない、だからそれがあるから こういうふうに何つうのクレカを使い分けてやろうっていうふうになってるのは、それは大きいですよ。そこって、なんて、それで必ず OK ですよって、別に税務署の許可取ってやってるわけじゃないけど、うん、普通はなんかやっぱそういう感じじゃん。あの、家を、自宅を事務所にしてる人は、その半分して、ね、どれくらいの面積使ってますか、そうそう、ね、そういう、はいはい、そういうことなんで、まあだから、まあそういうふうにカードの年会費も、ね、できればちゃんとその経費用を個人用で分けてくれっていうのももちろん言われてるんだけど、うん、どうしてもその、なんか、グレーなところがあるんで、うん、そこの部分は安分してやりましょうかっていう話にはなっています。これが本当に OK かどうか、そんなのダメだよっていう人ももしかしているかもしれないですし、それは自己申告だからこういうふうにしてますっていうのを判断して、もし税務調査が入った時にこれじゃダメだよって言って、それはもう経費として認めませんって言われたら、追徴課税、まあ追徴というか、まあその分税金払いとか、まあそういうことになるだけで、はい、だからそれをあの、ただ僕っていうか、うちがそうしてるっていうだけで、うん、そうしたらいいよって話をしたいんじゃないっていうことだけはちょっと覚えてほしいかな。はい、まあ、税理士さんと相談するのがいいですよね。あ、まあまあ、そうそうそう、うん、で担当の人によってもやっぱ絶対変わると思うしね、うんうん、元こう税務署にいた人で、その人が、税務署を辞めて独立した税理士さん、はい、税務署のあれですよね、職員を何年かやられた人って税理士の資格でそのままもらえる。そうなんだ。そうだから多いですよ、元税務署の。へ、そういう人は税務署の味方なんで、めっちゃ厳しい。いや全然、そういうこと。はいはいはい。うん、だからそこによるんですよ、その、なんていうの、どういう解釈をするか。どれが経費になる、どこまで経費、それはダメです、みたいなのって分かれるんで、まあ、そういうのをちゃんと戦ってくれるこう税理士さんと契約した方がやっぱいいですね。なるほどね、うん。そういうのもあるんだね。あります。誰でもいいわけじゃないんだ。はい。何の話、違う、今日はクラブの話をした。ということで、はい、僕はこの5枚をメインで、だからあとはね、いろいろそのポイントでね、作った D カードゴールドとかね、はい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 、解約していきますので使った、あ、使った、それはもう結構使ったんだけど、プレミアム食事券を買ったりね、はいはいはい、そういう風に使ってますね。なるほど、はい、ポイントで絞り取って、あとは解約みたいな、思ってます。というわけで、はい、また長くなっちゃいましたけど、今日の話がちょっとでも面白かったら、グッドボタンと、今デーブ大久保チャンネルの真似したわかんねえ、チャンネル登録を、はい、はい、節約大全公式チャンネルではお金にまつわるいろいろな話、広い意味で節約と取れる話題であればどんなテーマでも取り扱っていますので、ぜひ再生リストもご覧になってみてください。はい、それでは今日も最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。カンペ見ずに言うと言えるな、やっぱそういうことなんだよ、うん。